登山計画。2019年9月、神奈川県横浜市に住む19歳の女性会社員 K さんは、富山県にある標高2999メートルの山、剣岳に一人で登ることを計画します。K さんが登ったとされる別山尾根ルートは、剣岳登山では最も一般的なルートです。室堂から出発し、雷鳥沢を経由して別山の越を越え、剣山荘へと向かいます。そして、一服剣、前剣を経て、剣岳へ登頂します。下りは、上りと同じルートで下山する計画だったと考えられます。9月7日、登山前日。ちょっと富山で登山をしてくるね。K さんは、こう家族に言い残し、家を出ました。そして、自宅がある横浜から、電車やバスなどで富山に行き、この日は富山駅周辺で宿泊したと推測されます。9月8日、午前6時半、K さんは富山駅から電車やバスなどを利用し、立山室堂へ向かいます。午前9時半、立山室堂に到着した K さんは、早速雷鳥沢に向かって歩き始めます。この日は、台風が日本列島の太平洋側に接近していましたが、富山は夜8時まで晴れていたとのことです。そして、フェーン現象の影響で気温が上昇し、登山者の体力を奪うほどの暑さだったといいます。午前11時40分、K さんは雷鳥沢を通り過ぎ、雷鳥坂の中腹あたりまで来ていました。この時 K さんは、景色の写真を家族に送っていたことが分かっています。そして、引き続き雷鳥坂を登っていき、午後12時半頃には別山の越に到達。慣れない登山に加え、気温の高さに体力を奪われますが、K さんはさらに歩みを進めていき、午後1時半頃には剣山荘の裏の剣岳登り口に到達します。なお、通常はこの辺りで宿泊し、次の日の早朝から剣岳を登るのが一般的です。しかし、 K さんはわずか1日で室堂から剣岳まで登頂する予定を立てたとみられ、宿泊せずに剣岳山頂を目指し登っていきます。午後3時30分、 K さんは前剣まで登ってきました。ただ、この日は天気も良く、日曜ということもあり、多くの登山者で混雑していたため、なかなかスムーズに進めない状況。その上、この時間帯は通常、下山をする登山者が多い時間帯です。しかし、K さんは、その流れに逆行して、剣岳を登っていきます。午後4時、K さんは、剣岳の難所である、カニの横ばいと呼ばれる岩場にいました。しかしこの時、別の登山者からこのように声がかかります。登りルートは向こうの縦梅川で、ここは下りの横梅だよ。君は間違ってるよ。なんと、K さんは本来、下りルートである場所を間違って登っていたのです。しかし、K さんはめげずに、剣岳山頂を目指し、さらに登っていきます。午後5時、K さんは、ついに剣岳山頂にたどり着きます。壮大な景色に感動しつつも、家族が心配していると思い、登頂できたというメッセージを家族に送信しました。そして、すでに日も暮れ始めているので、急いで剣岳を下っていきます。しかし、その後、次の日も、その次の日も、K さんは横浜の自宅に帰ってこなかったのです。登山から3日後、9月11日、K さんのお兄さんは、ツイッターに心配の声を投稿します。妹が、9月8日、日曜日の夕方から行方不明です。連絡もつきません。富山県警には連絡済み。届けも出しています。立山連峰に向かったらしいですが、目的地はわかりません。このツイートは5万人以上にリツイートされ、多くの人が無事を祈り、多くの人が捜索に協力してくれました。9月12日、午前9時頃、富山県警山岳警備隊の捜索により、前剣の登山道下の岩場で、倒れている K さんが発見されました。体には岩などに打ち付けたと思われる傷があり、おそらく登山道から150メートルほど滑落したのではないかということでした。その後、K さんのお兄さんはツイッターでこのように報告しています。今朝、警察の方から連絡があり、残念ながら遺体で見つかったとのことです。私も動揺していますし、家族も精神的に参っています。昨日から皆様にご協力していただき、大変感謝しております。そして、お兄さんは家族と共に、K さんの身元確認のために警察署へ向かいました。しかし、K さんの遺体は、
顔の原型がほぼなくなるくらい損傷が激しく、顔や全身が包帯で巻かれていたため、本当に K さんなのか判別できない状態でした。ただ、一緒に発見されたスマホやバッグ、靴などは家族が見慣れたものであり、遺体は K さんで間違いないようでした。警察によると事故の原因は、剣岳を下っていく際、夕暮れの暗さと霧による視界不良のため、ルートを間違え崖の方に進んでしまい、滑落したのではないかということでした。また、K さんが持っていたバッグには、防水の防寒着や着替え、雨がっぱなどが入っていました。しかし、非常用テント、ヘッドライト、コンパス、地図などは見当たらなかったそうです。さらにお兄さんは、K さんの死についてこう語っています。妹は、以前から一人で遠くに出かけることが多く、ボリビアに海外旅行に行った時や、箱根から音信不通で帰ってきた時などの際には、毎回、無計画すぎる、女一人では危険、今回は運が良かっただけ、世の中の怖さを知らなすぎる、そう言い聞かせたつもりだったのですが、もっと強く言い聞かせておけば、今回のようなことにはならなかったのではないかと、兄である私も反省と後悔をしております。ただ、警察の方にも言われましたが、遺体には暴行や物が盗まれた形跡がなく、事件性はない。おそらく即死であり、苦しまなかったことは救いであると考えています。今回の事故は、無計画さと準備不足に起因するものであります。どうか、今回の妹の事故で、このような悲惨な最後を迎える方がいなくなるよう、私たち家族と同じ思いをする方がいなくなるよう、妹の事故が何かの教訓になることが、今の私の願いです。登山の魅力もありますが、命あってのものです。登山が趣味の方、これから登山をされる方、今登山中の方、どうか無事に家族の元へ戻られるように願っております。そして、事故発生から数日後、ある人から K さんへの追悼メッセージが SNS に投稿されました。K ちゃんと出会ったのは、今年の2月、ボリビアのラパスで、その日の夜のコンサートのビラを配っていた時、たまたま遭遇して、日本人ですか?と声をかけたのが始まりでした。びっくりしたのが、荷物は小さいリュック一つ。ホテルは決まってない。着替えもない。本当に40時間かけてきたのが信じられないくらい、荷物を持っていなかったのを覚えています。それから、何かのご縁だってことで、ご飯を食べに行って、私の家に泊まることが決まりました。たくさん喋る子ってわけでもなく、かといっておとなしいわけでもなく、不思議な子だなぁと思いました。とりあえず、洋服を貸して、ベッドを用意して話を聞いていたら、本当に深い理由は特になくて、ウユニ塩湖が見たくて来ちゃった。服は買えばいいかなって思って。とあまりにあっけらかんに言うので、変わってるなぁと思いながらも、私が初めてボリビアに来た時を思い出して、なんかその無鉄砲な感じに惹かれて、ケイちゃんは1週間くらい私の家にいました。最初こそは、その計画性のなさに、大丈夫かなぁと心配に思ったけれど、一人で街に出かけてさらっと家に帰ってきていたり、ウユニ塩湖まで電車でちゃんと到着していたり、ウユニ塩湖に着いたらなんか友達作ってたり、すごい勇気だなって思って、この子はまあ大丈夫なんだろうなって勝手に思っていました。私より若くて、でも私より断然勇気があって、無鉄砲で破天荒でやりたいことに一直線でキラキラしてて、そんなケイちゃんのいいところが悪い風に出てしまったんだなと思うと残念でなりません。もっと小さい失敗を重ねて学んでいってほしかった。天国で好きなことをして、ケイちゃんらしくいてください。無鉄砲でも無計画でも、そんなケイちゃんに惹かれた人はたくさんいたと思う。私はそうだったよ。ありがとうね、本当に。ケイさんのご冥福をお祈りしています。ご視聴いただきありがとうございました。